はラクロスというスポーツの道具らしい。どうやって使うんだろうな。さて、分かる人。あ、最近ウィキペディアとか YouTube とか流行ってるから、それで調べたらいけるね。どうぞ。違うんよ違うんよ。ちゃんともうあそこのカメラに向かってどう使うんだろうか説明してもらえたら。よし、これはまあでも簡単だよな。見たままよ。ラクロスやろ、スポーツだろ。そうだよ。多分モカがそれをじゃあボールを多分俺に投げてくんだよ。で俺はもうこれを使ってそうやな。はっ、はっ、肘を守るゲーム。膝な。膝です。膝でした。まあこれ多分ボールは結構サブキャラかな。ああこれはね。大きいアイスを食べるのだ。ちょっと抜けちゃうけどね。お客さん、すごいニンニク入れますか。おー、全部出んのよ。あ、野菜マシマシ、ニンニク油辛め、卵、黄身、トッピングで。あ、恥ずかしい。隠れてないよ。競技やろ。何を競うかってことやろ。スポーツ、ね、ラクロスっていうスポーツ。よし、まあ見た目からしてこれじゃない。あ、じゃあピン大吉。なんて大吉占ってたわけ。あー、そういうことか。占ってたよ。ごめんなさい、無敵状態でした。好調やな。どんなグループ。まあどれも違う気がするな。それではエルールプラネッツスタート。ということで今日は日本橋のお近くにやってまいりました。今回ですね、前にちょっとスタジオでですね、はい、さあということで今日の授業はどうする今後の LOL プラネッツ。ラクロスやりたい。ラクロス、ラクロスはなんかなんでやりたいと思ったんですか。友達がやってるから私の周りそう、たくさんその部活とかでラクロス部なんですよ。でですね、はい、まあ、実は我々ですね、ちょっとモガさんの発言を受けてちょラクロスができる場所がないかと探したんですよ。であんまなかったんですけど、この日本橋にですね、はい、ラクロスが気軽にできる場所があるということで。あるんだ。はい、今回ちょっとそこを楽しみ調査していただきたい。初めてラクロスする嬉しい。ちなみにそのラクロスってどんなイメージか、ちょっと今なんかエアーでちょっとやってみてもらって。私のイメージはなんか棒を持ってこうなんかコートに向かってとりあえずこう走っていくみたいな。だからあ、来ました。ボロンかいな。虫取りやん。ねえ、合ってんじゃないか。運動って実際どうなんですか、モカさんのその運動歴。私やばいですよ。なんか皆無すぎて、体育の授業とかでランニング外周あるじゃないですか。あれも唯一一人だけこけて体操服破りました。それぐらいどんくさいんですよね。だからみんなからはどんちゃんって呼ばれながらどんちゃん過ごしてました。ちなみに私の飼ってるカメもどんちゃんって言います。あら、そう、同じ名前なんです。名前じゃないけど。ちょっと行きましょうか。はい。適当な。どっちですか。じゃあ向こうなんですよ。お。ちょっとじゃあ。ねえ、ラクロスでって言うでしょ。行きましょう。皆さんついてきてくださいよ。それで。はい。行きます行きます。はい。自分でやってるだけじゃん。ねえ。何。クソつまんないカップルのイチャイチャ。確かに。ここですね。吐いて大丈夫ですか。綺麗やね。出た。
失礼します。すごいコート、これコート見ていいのかな、勝手にクロスってあんま触れる機会ないんで、なんかちゃんとコートがあるんだわ。すごい、なにこれ、交換、これよく見るやつですよ。これがあの、これあの私がこうやって持ってたやつ、これがこれです。こんにちは。こんにちは、いらっしゃいませ。すごい、え、すごい、かわいい。え、ここなんかお食事できるんですか？はい、ここエルズベース日本橋といって、ラクロスというスポーツのスポーツバーをやっております。スポーツバー、ラクロスってこうマイナーなスポーツなんで、ぜひお店に来てもらった人にラクロスを体験してほしいということで、ラクロスのプレールームを作りました。へー、すごっ、こんな身近なところにあったとは。当店人気の唐揚げのメニュー、はい、もうマスク越しからいい匂いが。見てください、すごい、すごい、美味しそう。体力つけないと、ね、うーん、うん、ありがとうございます。え、ラクロスはご自身が好きなんですか？僕大学からやっていて、今も現役で続けているんです。そうなんですか、はい、私の友達もラクロスのやってる子がいて。ああ、そうなんですか。一人はハワイで頑張ってます。今ハワイにいるんですか？ラクロス界隈ってめっちゃ狭いんで。あ、そうなんですか。もしかしたら知ってる人かな。知らないか。え、どこ出身の人ですか？え、ハワイ行った今。お父さんがお医者さんとかじゃないですよね？銭湯の責任者です。あ、全然違いますよ。全然違いますよ。そっか、部活のじゃああれ、女子大生とかもあんま知らないですよね。部活、大学によっては知ってるんですけど。知り合いいる？知り合いいる？一人だけ。どうせ繋がらんやん。知らないかも。わかんないな。全カットしろ。もう繋がらへんでやったらもうカットしといて。全カットしろ。ラクロスやるぞ。はい、クロススティックをこう地面に置いていただいて、はい、親指と人差し指の間で優しく握って、はい、で持ち上げる、はい、で下の手は優しく握る、はい、指で。これが正しい持ち方です。で振り方なんですけど、はい、前斜め45度ぐらいで強く振るイメージです。強く、あ、そうです。前まっすぐ叩くイメージで振ると、音がすごい、まっすぐボールが飛ぶんだ。あ、はい、その味です。じゃあ僕一回見せてもらっていいですか？はい、じゃあ上の壁めがけてやってみます。はい、わ、すごい、すごい、早っ、投げれるんや。え、帰ってくるってこと？ボールがすごい、むずい。だってここでキャッチしなきゃいけないですよね。そうですね。できるもんなのかな。はい、やってみましょう。ちょっと待って、むずい。まず上を狙わなきゃいけないもん。ほっ、あっ、危ない、危ない。優しく息を、そうですね、コントロールできます。さあ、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 あれ、うお、はい、わー、加減難しいよね。あ、惜しい、惜しい。戻ってくるときってこうやってキャッチするんですか、皆さん？そうですね、この面をボールに向けてあげるのが一番。あ、そうなんだ。ボールが入る可能性が高いので。はい、あ、もうちょっと上なのかな。あー、うかつかな、下手くそそうだもん。あ、もう飽きてきてるじゃん。改善点は、もうちょっと後ろから投げて、はい、投げると、あ、扱いやすいかもしれないです。今こうなっちゃった。あ、しける。趣味でやりたいやつ。お、よくなった。よし。あ、励まされてる。あ、なんだ。なんか帰ってくるの一瞬過ぎて、その時にボールを見なきゃいけないのに。そうです。まあ特にここはちょっと近いので。キャッチするのが難しいんですけど。そうなんだ、はい、テニス、なんでもう理想はこれですよ。私もこれを思い描いてるんですけどね。気持ちいいな、これ見てて。うん、気持ちいい。すごい。
無限やん。なんかもうネットに吸い込まれてるもん、ちゃんと。もうちょっと上か。あ、惜しい。キャッチャーでも本当難しいんで。きてえな。キャッチャーマジむずいと思う。あ、もう当たってんのに。ちゅー。あ、危ない。ごめんなさい。おいと。おいと。できた。自分が一番びっくりした。あ、成功。入った時めっちゃ気持ちいい。そうなんだ。嬉しそう。あ、まぐれか。まぐれやな。しゃ、え、お、すごい。ふじゃ、お、お、すごいやん。皆さんいかがだったでしょうか。いやー、もうちょっと2分ぐらいの動画でよかったね。おやおや、2分ぐらいに慣れたね。違うよ、もうあれね、本当もう10分ぐらいずっと投げてて、でもこれ入らないとなんかもう取れ高的にやばいなと思いながら、やばかったね。自覚してんやん。だから2分で済むの話ね。取れ高がなかったから、あの繋がらなかった会話が全部放送されたんだね。バキュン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 しか言ってない。いらんやろ。ラクソス皆さんやったことありますか。ないな。存在はどんなスポーツかも正直あんまりよく分かってない、ね、そうだよね。なのでぜひ壁当てをみんなにも体験してほしいなと思うんですけど、どうでしょうか。楽しそう。いいね。おー、あー、いいね、いいね。やっぱ遊んでる。